はい、どうも。ではパート19やっていきます。前回は、キングレオを見事打ち倒しました。イエーイ。というわけでライアンが仲間になったというところで、終了したわけですが、今日はですね、まずはキングレオからスタートなんで、せっかくなんでモンバーバラが近いんでちょっと行ってみたいなと、思ってます。マーニャがいなくなった今ですね、モンバーバラがどうなってるのかちょっと気になるんで見に行ってみたいと思います。よし、はい、ダンス、なんか変わったところはあるのかな。はい、さあさあ歌と踊りの楽しい夜を。ここは相変わらずですね、入り口は。ステージその階段を降りたから。お、マーニャちゃん、街を出たって聞いたけど、戻ってきたんだね。そうよ、戻ってきたわよ。あれ、カジノの音楽になってる。ドクトゥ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 パノンは本当に面白いやつですな。何パノンって。いや、腹が痛い。お笑いになったの、ここ。あのギャグはいつか俺も使ってやろう。前の柱取ってくれよ。そうそう。クラブクワトロね。コーナー行こうぜ言うとは、暇なやつ多いぜ。ここはあんま変わらんね。ここ何？安い席取っちまったって話。あ、やっぱり。何ちょっと。誰これ。お笑いになったんだ今度は。海を渡ってこの町に、では魔物たちが住むという岩山の島を見てきたのか。いや、そんなんなかったな。ここよりはるか東の海に岩山に囲まれた大きな島があるそうだ。そしてその島には魔物たちのお城があるという。はあ、恐ろしい。そう、行きたくない。仕事の後はお酒は最高ですよ。いや、そうでしょ。美味しいよね。これなんかいかがわしい空間になってるよ、ここ。大丈夫これ。そういうサービス。ここに来ると女の子にモテてモテて、わはは。いやいや、そうじゃなくてそういうお店なんでしょ、これ。ごめんね、今この人の相手をしてるの。またにしてね。ららららららら。ここはちょっと私の相手もお願いできる。あら、付き添い付き、一人で来てくれなきゃ嫌よ。そうですよね。しかも女子と来てしまいましたね。この方は昔この部屋にいたリンダって子、今は幸せに暮らしているはずよ。あ、リンダいた。あの宿屋の裏に隠れてた子、あのなんだスケベ牧師と一緒に何してんだろうね。あ、違う。あ、やっぱいる、誰か。いつも隠れてる、ここに。リンダをお城に連れて行かなかったら、王様はきっと怒ってるはず。俺がここに隠れているってのは内緒だぜ。な。結局、リンダはどこにのお城に行ったんだっけ？あ、あったマネージャーの部屋。はい、マネージャー、久しぶりです。マーニャじゃないか。で、親父さんの敵討ちは？うんうん、そうかい、頑張るんだよ。はい、頑張ります。パノン、旅のお方ですか？今夜、私のステージがあるんです。ぜひ見に来てくださいね。いやいや、だから、昨日見たんだけど、またこういうこと？そうか。これさ、ここで、あれ？俺、闇のランプってどうしたっけ？あった。これ使ったらどうなるの？あ、もういけんだ。うわ、気持ち悪い。このグラフィックの処理、気持ち悪い。あ、こっちは話してんの？あ、お客さん、いいところへ来てくれました。実は、折り入ってお話があるんですよ。ちょっと私の服の裾を持ってくれますか？そうです。では行きますよ。お話。え？
が起きた。ごめん、ちょっと高度すぎたわ、俺にはギャグが全然。ちょっと理解するの時間かかったわ。はいはい、というわけで、なんだっけ、サントハイムに行くのか。その前に、じゃあせっかくライアンが仲間になったんで、入れ替えましょうね。はい、じゃあベッチライアン、アリーナもいいんだよな。アリーナちょっと、そうだな、ミネア、これちょっと一旦これで行ってみたいと思います。レッツゴー。あ、ちょっと待って、装備ってライアンは、ハジャーの剣、鉄の鎧、鉄の盾、木の帽子。まあ一旦行ってみましょうか、これでね。はい、ライアン強いのかな。さあ頑張れ。これいいですね。どうですか、割とパッと見脳筋パーティーのように見えて、でも勇者ベッチが回復も手伝えると。あ、ってことはミネアじゃなくてマーニアの方がいいのかな。もう早速ライアンがね、行きましょう行きましょう。さあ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 、お、なんかかっこいいな、突撃。うん、でも大した強くはなかった。ライアンいいじゃん、ライアンいいね。うん、強い。これ結構いいんじゃない、この感じ。ライアン、ベッチが何気に万能だからね、やっぱりそこはいいよね。あ、間違えた。あれあれ、何これ、なんか間違えて入ったら入れたんだけど、これなんですか。わ、お、人に会うなど何年ぶりかの。気をつけなされ。はるか昔、この辺りの大陸に地獄の帝王のお城があったそうじゃ。はあ、地獄の帝王のお城。ウォンウォン、相変わらずウォンウォンなんですよ。地獄の帝王のお城、間違えた。あったということは、なんですか、この、あ、小さな目だ。地獄の帝王のお城が海に沈んでるとか、そんな違うのかな。特にここはこれだけですか。以上ですね。老人、またちょっと意味深なことを言ってねえ、あれしましたけども、特に何もないのかな。じゃあ進んでってみましょうか。じゃあ、もうびっくりしたね。お、何これ、しびれクラゲ、しびれよ、ピリピリとね。あ、ガンガン、まあいいか、ガンガン行こうぜ。ライアンいいね、ライアン強いじゃん、このパーティー。しかしクリフトとブライを全く使っていないな、いいのかな。お、なんだこれ、トドマンなんかすごいな、ネーミング、トドマン、ガッツポーズしてるし、ね、よし、さあどんどんいきますよ。お、なんだこれ、この街を発見。ちょっといいね、新しいとこ行ってみよう。お、なんですかここは。ここは海辺の村だよ。お、すごい、初めて来ましたね。ちょっとまたいろいろ聞き込みをしていってみましょう、ね、ここは、時の流れより、忘れ去られた名もない村じゃ。お前さんたち、時の砂の伝説を知っておるか。いえ、知らないです。時の砂には時間を少しだけ戻す不思議な力があるというぞ。お、タイムマシン戻してほしい。
僕も戻りたい戻りたい時があった。まあ、いや、私たちの祖先は、海賊でした。ほう。しかしある時陸に上がったそうです。世界のどこかの滝の奥深くに、集めた宝を隠したまま。噂ではその宝の中には究極のはぐれメタルの剣があったそうです。うわ、欲しい。はぐれメタルの剣ってめちゃくちゃ当たんなそうだけど、あ、なんかすごい小さな、避けまくって攻撃が当たらないなんていうことは ないのかな。でもなんかすごそう、強そうね。はい、ちょっと防具。おーおお、まよし。お、なんかここは武器、あれ、何これ、やってないじゃん武器や。これ道具や。これなんか裏に行ったら入れそうですね。なんか寝込んでんのかな、お父さん。おっと、はい。全くうちの人ったら寝てばっかりいて、どういうつもりなのかしら。いや、具合悪いんじゃないの、大丈夫。グーグー、あら、ほんとだ。武器売ってくださいよ、武器の看板。こっちは、よいしょよいしょ。さあどうぞ。うちの主人は、商売柄道具のことにはとても詳しいんです。まあそうね、道具屋さんですからね。道具詳しくなかったら大変ですよね。今仕事中だ、話があるなら夜に来てくんな。わかりました、夜です。もう夜になったらこの武器屋のお父さんも起きるのかな、ね、はいはい。こちらは、よいしょ。昔この村にあった、乾きの石は滝の流れさえも止めたんだって。ほう、滝がある。ここは海賊だった祖先のお墓。海で死んだ者たちのようにこのお墓もまた夜になると海に沈んでしまいますわ。お、なんかこう夜にこうなんかあるんだね。乾きの石といい、何かあるんだね、これ夜。ちょっと闇のランプ使ってみる、じゃあ。誰が持ってんだっけ、闇のランプ、闇のランプ、あった、マニアか。よし、使ってみようぜ。ピュー、もう怖い、これすごいバグったみたいな、グラが。よし、来た。さあ夜です。あ、なるほど、潮の満ち引きなのかな、ね、夜になるとこのように潮が満ちて砂浜も沈んでしまうのです。はいはい、全くその人は寝てばかり、やっぱり寝てるんだ。あら、なんかこれ起こす方法ないんですかね。グーグーすやすや。話す。時の砂について聞きたいっていうのはあんたかい。まあじゃあ教えてください。あれは祖先たちが戦いの時使ったらしいぜ。今の攻撃は失敗だったな、てな時に使えば時間が戻せるってわけだ。おお、すごい。まあどんなもん、どうしてもってわけじゃないけど、持っていれば心強いかもな。それどこにあるんですか、時の砂。まあちょっとなんか一回止まっときましょうかね、ここ。なんとなくあそこが怪しいよね、一個だけ。なんかあそこ調べてみようか。なんかあんじゃない？でん。多分この辺だったよね。ここかな。見つからない。違う？お、おお、乾きの石。見つけたー。やった。乾いてんだ、あそこだけ。潮が満ちてこなくて。あった、懐かしい。ちょっと待って、セーブしよう。なんかいきなり戦闘とかなったらやだもんね。ちょっと久しぶりすぎて、いまいち忘れてんな。ここだった気がする。うわー、来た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 。よし、お祈り。はい、お願いします。よっしゃ。さあ、
ちょっとね、行く前にマロニと話してから行きたいね。え、俺の大好きなマロニが、お、またここにいたか。私は詩人のマロニです。青い空と流れる雲ってチララララ。そういえばアリーナ姫様は人々の消えた原因を探るためデスピサノという男を追っているとか、ラララ。いやー、いいねマロニ、素敵。このシスターを慰めてやりたいんだけどよ、俺は口下手だし、マローニみたいに歌もうまくねえ。やるせねえぜ。歌練習しよう。しくしく、あの優しい王様も、サントハイムの人たちも、今はもういないのですね。あ、やっぱりあの消えたまんまなんだ。よし、ちょっと怖いけども、入ってみようか。ね。じゃあちょっといい？セーブしたからさ、行ってみるよ、サントハイム。あれから、うわぁ、すごい久しぶりに行く。さあ、いいですか、入りますよ。お、音は鳴ってるね。なんだこれ、なんだ、キーキーじゃない。あー、やっぱりそうだ、キーキー。ここサントハイムの城は俺たち魔物がいただいた。この城の王はバルザック様だ。くっそー、バルザック。これいきなり戦闘かな。バルザックのやついい気になりやがって。デスピサロ様の命令じゃなきゃあんなやつの元で働きゃしないのに。キキ、いるじゃん。スライムが、うわぁ、勝てんの18。しかもライアン。まあ、行ってみるか。よし、行ってみよう。面白そうだ。やはり来たか、エドガンの娘よ。再びこうして合間見えるとはな。エドガンってことは、マーニャとミニャーって。どうだ、見違えたであろう。私がバルザックだ。もはや、デスピサロ様も、いや、デスピサロの奴も、私には及ばないだろう。さあ来い、愚かで卑猥な人間どもめ。ひゃー。お、なに、ちょっと、太ったね。いいもん食べすぎじゃない、ちょっと。うわー、でも、行くよ、じゃあ。いいもん食べすぎてるから。叩いてやろう。ほら、よし、行こう行こう、どんどん。うわー、ブレス。うん、大丈夫、そんなに効いてない。ミネアあったな、ミネアを、あ、違う違う、ライアン32しかない。ちょ間違えた。あ、眠った。そんなわけない。やっぱりだ。うわ、強え。これはいかん、これはいかん。うわぁ、あ、全然強い。これは強い、すげえ強い。うわぁ、ちょっと待ってよ、これ勝てんのかな。アリーナ、うん、防御して効かないんだな、ラリーフォーは。強え。ベホイミーを自分に、まずはどうだ。バキ、うわー、うわー、マジだー。アリーナなんとか、よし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 、あー、よしよしよし。いやー、強いぞこれ。ちょっと待て、クラミネアが、あー、生きてる生きてる生きてる。こっちだ、こっちか。よしよし、いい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 、素敵素敵。なんとか持ちこたえてる。おお、間違えた。よしよし、ベホイミ、おお、やる。よし、いけるか、いけるのか、倒せるのか。アリーナ、ミネア、耐えてくれ。くわー、よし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 、大丈夫、耐えてる耐えてる。じゃあ俺はアリーナに、よしで、ミネア、なんとか。いやー、ミネア、バッ、あー、ミネア、こー、ミネア、す
せえ。あー、ベッチが、ベッチが、これは無理か、これは無理か。あー、ダメか。ミネア、ミネア頑張れ。うわー、かー、これはちょっと強いね。全然ダメだったね。はい、というわけで、パート19もそろそろ時間になってきましたので、一旦この辺で切りたいと思います。ではパート20でですね、リベンジしていきますので、また見に来てください。次はね、私マーニャ・ミネアの姉妹を入れて挑戦したいなとこのように思ってます。まあちょっといろいろレベルも足りないのかもしれないんで、ね、またやっていきたいと思います。次は絶対勝つ、絶対勝つ。